もこんばんは、マシューです。2021年、今年からですね、こうしてね、僕がちょいちょいと喋る動画とかも上げていきたいなと思っておりますので、見ていただけたら嬉しいです。さて、早速本題なんですけども、歌が上手い人ってもともと歌が上手いって思ってませんか？僕ね、毎週1本から2本歌ってみたのね、カバー動画を YouTube にねアップしてるんですけども、最近コメントで褒めていただけることがね、ちょいちょい増えてきたんですよ。マシューさん歌うまいですねとか、映像編集すごいですねとか言っていただけることがあるんですけども、たまにね、マシューさんいつから歌うまかったんですか、もともと歌うのうまかったんですかっていうコメントをね、たまにもらうんですけども、僕はもともと歌がうまくない人間です。まあね、それはあの、なんかちっちゃい頃からさ、まあ口ずさんだりはしてましたよ。好きな歌、宇多田ヒカルとかスピッツとかさ、いろいろ結構聞いたりはしてましたけども、僕はちっちゃな頃から優等生ではなかったので、たまにいるじゃないですか、カラオケとか行ってもさ、ビブラートバリバリで、あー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 で、こうもベシコーンみたいな、で、なんか何歌っても90点、95点、100点近くみたいなさ、点数を出すやつらってたまにいるじゃないですか。僕はあんなんじゃないです。とは言ってもさ、みんな信じてくれないじゃないですか。どうせそんなこと言ってみたいな、言うじゃん、言うでしょみんな。でね、僕いろいろ考えたんです。僕がそもそも下手な人間だったんだよっていうことを証明するために、昔あげた今もう未公開になっている音源を今回公開したいと思います。全然パチパチじゃないからね。いや、めちゃめちゃ恥ずかしいのよ。いやね、昔ね、あの声部っていうサイトがあったんですよ。で、その声部に投稿してた時期があったんですね。それこそニコニコ動画とか YouTube とかね、ちょっとハードルが高かったんですよね。まあ、特にニコニコ動画なんてもうなんか下手なもの投稿したらもうすごいすごいんですよ。もうすごい、みんなもううん投げつけてくるんですよ。コメントっていう名前のうん投げつけてくるんですけど、いいものはいい、悪いものは悪いって、もうこうバンってもう二分されてるんですよね。そう、今の YouTube よりも結構その白黒はっきりしてた。まあ、ニコニコと比べて声部っていうサイトはまあちょっと優しい。そこに投稿してた音源を今から流しますので、僕がもともとこんなに下手だったんだよっていうのを皆さんにも知ってほしいなと。そしてこんなにマシューも下手だったんだったら、私も努力すればマシューを超えられるかもしれないって思って、僕のことを超えていってください。まあね、ちょっと前置き長くなっちゃいましたけども、早速流していきたいなと思います。では行くわ。いやよ、正直で自分であの企画しといてなんだけど、めちゃめちゃ嫌だからね。 Just Be Friends のピアノバージョンを一番のみ、ワンコーラスだけ上げた動画があるので、これを今からみんなとちょっと共有したいなと思います。めっちゃきついな。いや、本当にミックスのミの字も知らなかった時期だから、本当その取って出しだったんですよね。取ったものをそのままなんか音源に貼っつけて上げてたんですけど、まあまあうだうだ言っても仕方ないんで、ちょっとあの皆さんちょっと聞いてください。じゃあ行きますね、スタート。めちゃめちゃいい曲よ。もうそれもういい歌にならないわけがないんだから、こんな。Just be friends. ちょっと待って、ちょっと待って。あのねっちょりしてんのよ。Just be friends。もともと僕もねっちょりしてんだけど、この頃特にねっちょりしてんのよ。おめちゃめちゃ気持ち悪い、もう。おい、行く？ピアノバージョンだから2分半あんだけど。マジ？まあ行くしかないですよね。じゃあもう一回行きましょう。It's time to say goodbye, just be friends. All we gotta do, just be friends. Just be friends. 死んじゃうのかな？死にそうだよね、ずっとね。Just be friends, friends. ずっとここで歌ってんの、ずっとここ、この口先でも。 Just be friends. 割れたグラスかき集めるような、これは一体何だろう、聞いた指から滴る滴。滑舌悪すぎ。こんなことをしたかったのかな。 No. この頃さ、多分だけど歯ないよね。歯が何本かないよね、これね。お笑い芸人の錦鯉の雅紀さんみたいな感じになってるね。奥歯4本ないみたいな。全然言えてないもんね。結果時代、時間、逆に、
僕は行くいや僕は行くみたいな声を枯らして叫んだ反響残響虚しく響く外された鎖の感情の高ぶりは出てますよね、何一つも感じやせないけど枯れた頬に伝う誰かの涙 All we gotta do just be friends It's time to say goodbye just be friends All we gotta do just be friends Just be friends 気づいたんだ昨日の泣いた夜に落ちたか一丁前にフェードアウトしやがったぞいや皆さんいかがでしたか怖いよねもうねつとどが全く言えてないんだよね。いやまあでも皆さんこれ聞いてねちょっと安心したと思うんですよ。マシューにもこんな頃があったんだって。実際こんな感じだったね。まあもう歯がなかった人間がボイストレーニングすると歯が生えるんですよ。でちゃんと歌が歌えるようになるんですよ。なのでねぜひ皆さんもねちょっとでもね、歌練習して楽しく歌えるように頑張ってみてはいかがでしょうか。まあね歌ってね別にその うまい下手じゃないからね、下手でも全然楽しんで歌えれば、それでいいと思うんですけども、やっぱねそのこうしてちょっと歌をやってる人間だからこれはやばいよねいやきっとね皆さんねこの頃の僕よりはまず滑舌がいいと思うのよ。だってみんな歯があるでしょ。歯があるよね、うん、絶対に歌上手くなります、信じてくださいなんか質問とか歌に関する質問でも何でもいいです、コメント欄の方にね書いていただけたら、嬉しいですってことで今回は、この辺で終わりたいと思います。それじゃあまたお会いいたしましょう。マシューでした。バイバイ。